天帝軍の力はこんなものではないぞ。ゴリ一号、細胞活性エネルギーを放射吸収することによって自らの体を核にして銀河闘士を巨大銀河闘士に再生復活することができるのだ。見たか、銀帝軍ゾーンの銀河科学の恐ろしさを。最後まで一人で戦ってもらおうか、ゴルリン2号。ゴルリン2号は細胞活性エネルギーを放射吸収することによってトラルギンをさらにパワーアップし、自らの体を核にして巨大トラルギンとなるのだ。こしゃくな、勝負はこれからよ。ゴルリン3号、ゴルリン3号は細胞活性エネルギーを放射吸収することによってゾールギンをさらにパワーアップし、自らの体を核にして巨大ゾールギンとなるのだ。まだまだ諦めへんで、ゴルリンヤンガー。ゴルリン4号は細胞活性エネルギーを放射吸収することによってコンドルギンをさらにパワーアップし、自らの体を核にして巨大コンドルギンとなるのだ。これで私に勝ったと思うなよ。ゴリン5号、ゴルリン5号は細胞活性エネルギーを放射吸収することによって自らの体を核にして巨大エノキラーギンに再生復活することができるのだ。おっと、今日の天気予報はっと、え、なんだあれは、なんでいきなりあんなでかいのが出てくるんだ。おそらくこいつは巨人族だ。巨人族？うん、銀河には地球の何千倍も大きな星がある。そんな星にはこんなでかいやつもいるんだよ。乗り移ることができるんや。サイラキンのパワーを身につけて暴れさせたるで。逃げてサイラキン。おい、トレオ、どうや。危ない、あと少しだ、急げ。よし、もう遅いわ。大きな宇宙捕虜が、勝負はこれからだ。ゴルリン7号、ゴルリン7号は細胞活性エネルギーを放射吸収することによって自らの体を隔離して巨大オオカミルギンに再生復活することができるのだ。ゴルリン8号は
細胞活性エネルギーを放射吸収することによって自らの体を核にして銀河闘士を巨大化して再生することができるのだ。この上、ドバナートオーガイファイマンゴルリン9号ゴルリン9号は細胞活性エネルギーを放射吸収することによって自らの体を隔離して銀河闘士を巨大銀河闘士に再生復活することができるのだ。おのれゴルリン10号走れば岩につまずくか。おのれ、人生いろいろでございます。おのれ、またも同じところを。ゴルリン13号できるのだ。魔人の超魔力の真の恐ろしさを思い知らせてやれ。
力で動かし、お前たちをぺちゃんこに潰してやる。戦いの好きなお前にせめてもの手向けだ、ゴルリン18号。やめろ、お前たちの好きに操られてたまるか。やめろ。また暇しよって、ゴルリン19号。なりなさい。巨大コロギン。よっしゃ、コロリン24号。
ルマベースには一歩たりとも近づけるものか。やるな。ゴルリン25号、カモン。黒いゴルリンは、黒いゴルリンその名も黒ゴルリンスターファイブを吹っ飛ばせ。黒ゴルリンや、シュバリエ、あのようなゴルリンまで用意していようとは。このままでは俺は負けてしまう。おのれ、ゴルリン26号。おお、ポコポコだ。愚か者めが、ゴルリン27号、カモン。勝負じゃ勝負、めんこで勝負だ。誰か勝負する者はいない。ゴルリン28号、ゴリワシ銀を巨大化せよ。巨大ゴリワシ銀、メンコを使って思う存分遊ぶがいい。みんな逃げろ。この調子、銀河皇帝メドウ様。なるわ、艦長。ご覧ください、ゴリワシ銀の面子好きを逆手に取ったのです。巨大ゴリワシ銀の面子を使ってファイブマンをペシャンコにしてみせます。お前にしては見事な逆転だ。だね、すごいズバラ。やっぱりやったか、艦長。ファイブマンをやっつけろ。黙れ、ファイブマンは負けるもんか。黙れ、ファイブマン。負けた、ゴリワシ銀が負けた。なんということだ。ガルア艦長、覚悟はできておる。覚悟はできておる。ガロアの運命やいかに、そして銀帝軍ゾーンの陣容はどうなるのであろうか。助けてくれ。ゴルリン29号、カモン。
リン31号カモン。すまん兄貴。ファイブレッド、お前の健闘を褒めてあげるわ。でもお前たちの命運もここまでよ。ゴルリン32号ファイブロボー、剣に心を売り渡した奴に負けるわけにはいかない。ギンガ魔人剣、俺に最後の力を。ゴルリン34号カモン。ゴルリン35号特別出演。何をしているんだ。パワーアップしているのだ。ガロ、貴様は。俺は掃除係に落とされて、密かに逆転のチャンスを狙っていた。そんなある日、この不思議なエネルギーに気づいた。俺はここで極秘に研究を続け、ついに今日この日を迎えたというわけだ。貴様、何を企んでおる。知れたことよ。バルガイアの艦長はこのガロアだということを証明するためだ。出撃ゴルリン36号。どうなってんだ、無人のブルドーザーが。危なかったぜ。できたって日に、今銀河に新たなる伝説が誕生する。ビッグガロアの力見せてやる。
備をさせ。ついにバルガイアの脱皮が始まった。星への旅立ち。銀河超人バルガイア。あれが脱皮した姿なのか。今こそ千個目の星地球も滅ぼし銀河の神となら。いけ銀河戦艦バルガイア。あいつが本気を出したら本当に地球はひとたまりもないぞ。